こんにちは。東京の頭痛専門整体勝見カイロ整体院院長の本谷勝見です。よろしくお願いいたします。今日はですね、頭が痛い、そんな方はたくさんいらっしゃいますのでね、それについてお伝えしたいと思います。まずですね、頭が痛い、その原因ですね、それについて説明します。当院ですね、頭痛専門の整体ですから、頭痛の人がたくさん来ます。というか頭痛の人しか来ません。そういう整体院なんですけども、ではその頭痛のね原因についてね、皆さんにお伝えしたいと思います。病院でも異常がなかった、薬を飲んでいる、なかなか良くならない、そういう方もたくさんいらっしゃると思うので、まずはその原因についてお伝えしたいと思いますね。はい。まず一つ目は血行不良ですね。頭が痛い大きな理由、一つ目血行不良ですね。2番目は、筋肉のこり、特に首の筋肉のこりが大きいです。それからあとふくらはぎですね。ふくらはぎ、足がねこれかなり影響しておりますね。これ2つ目ですね。で3つ目はですね、骨盤ですね。腰、骨盤と首の骨、頸椎ですね。それから頭蓋骨、頭、この3つが、骨がずれてますと頭痛になりやすいですね。はい。この3つが大きな原因です。これはですね、病院の方で検査して異常がない、それでも頭痛がする、そういった場合のこの理由ですね。頭痛になってしまう、頭が痛い理由ですね。原因がこれになります。で実は番外編として、この頭痛には内臓が結構関係しています。内臓、内臓をね検査すると、ね、意外と異常があったりするので、ちなみにこれは西洋医学とかでは異常はありません。整体でね、整体の中でこう調べるね、そうするとなんかあれおかしいんじゃないなんていうのがやっぱりあったりするんですね。特に内臓ですね。でその内臓のあたりがやっぱり原因だったりするのでね、当院では血行不良、筋肉のこり、骨盤、首の骨、頭蓋骨のずれ、それから内臓、この辺をね調整してね、頭痛を改善に向かしようね、そういった主義でやっております。今ね実は頭が痛くて悩んでいる方ね、ぜひ一度当院にお問い合わせください。ありがとうございました。